読み聞かせ始めるよ。網のマフラー。なるほど。編み物でございます。編み物ね。なるほど。昔ちょっとやってみたくて。おお。編む方。はい。うん、うん。すっごい難しい。難しいんだよ、やっぱり。これをなんかちゃんと形にできる人すごいんだなって。ああ、なるほどね。僕は無理でした。いや、俺も無理そう。できる？一回やったことあります。マフラー。編んでみた。編んでみたんですけど。うん。うん、あ、なんか、こう、100均とかで毛糸買えるので。はい。あ、だいぶコスパ安くできるのかなって。うん。思いきや、思いきや、すごい量が必要で、30玉ぐらい買ったら、3000円ぐらいいくじゃないですか。ああ、いくね。買った方が早いぞ。出ました。出ましたね。早いぞと思って。完成させたものの。させた。お初めて作ったものなんで。はい。なんか、なんでしょうね。まあ、ガタつきもあれば、長すぎまして、この逆に。暑いし、洗い方がわからないので、すぐポイしちゃいました。あげなかったの誰に。あげないです、あげないです。弟腰が、その後、姉ちゃん、この腹巻きめっちゃいいよ。お拾ったな、おい。5週ぐらいで拾ってきたんだ、おい。から拾ってきた。姉ちゃん、これめっちゃいいよ。そうですね、あげればよかったです。そう、弟腰にあげればよかった。そうで、弟腰。弟腰。だから、ふんどしにしてるかもしれない。うん、ヘイト。まあ、与えれば何でも履きますから。ああ、すごいね、弟腰。じゃあ、タイツを与えよう。そうしよう、そうしよう。与えようぜ。あと、トランクスのこのところに、セッ、インストラクターって入ってるパンツあげるから。あ、そのインストラクター。それ聞いたことない。お前杉田くんのラジオ出た時に言ってて。そんなパンツがあるんですか？超かっこいいよね。インストラクターだから、相当スキル高いんですよ。人前で脱げないじゃないですか。いやいや、そうですよ。先生なの？マジで？すごいね。ってなるからね。教官殿ですかって。教官。ね。そのパンツをじゃあ、弟腰じゃなくて、ミカ腰にプレゼント。履かないよ。履かないよ。ミカ腰にプレゼントして。うわぁ、世の中、世の中どうなってんだ。不公平だよ。とにかく、混ぜないですからね。まあ、そういうことはあるんで。髪の毛混ぜないですね。髪の毛油揚げ、これ、呪術の類ですよ、これ。そうだね。誰かが乗ろうとしているって言って。そうそう。混ぜるぐらいなら、お酒を切ってあげる。混ぜるのは危険ですよ。もっと危ない。そうね。もっと危ないやつだ。あんであるし。下の毛だったらいいんじゃないの？ええ。ああ。それを守りに入れてね。そうそうそう。守りに？見したらしいよ。誰がですか？昔は。昔は。ええ。本当だよ。え、ミサンガ的なやつに。ああ、どうなんだろう。本当にお守りに入れたんだと思う。お守りに入れたんですか。あ、ちょっと待って。やっとわかった。ごめん、立ち上がっちゃったよ。ミカコシが言わんとすることがやっとわかった、今。タイムラグ。え、めちゃめちゃ毛が必要じゃん、それ。それが切れたら願い事が叶うってやつすごいな。違うんです。何見てんのよ。ひざまずけ。豚どもが。グーター。